皆さん、こんにちは。小松です。前回は、アクリルベースがほぼ完成。今回は最終回だよ。って言いましたが。あれは嘘だ。いやね、これから動画で紹介していきますが、イメージがどんどん広がってしまって止まらなくなったので、急遽最終回はお預けです。今回は、初めてをスケベースに奪われたかわいそうな 3D プリンタが大活躍しますよ。では、まずは前回までに制作したライザとペコちゃんをドッキング。このキット、片足立ちで、かなりの荷重が集中するので、足を貫通させないよう注意しながらできるだけ、長い真鍮棒を打ち込むため、ドリルで穴を開けていきます。本当は、最初の軸打ちでやっとけばよかったんですが、仮組みの段階では、何も考えずに、1センチくらいのアルミ棒を差し込んでよし、としていたので、ドキドキしながら穴を開ける羽目に。ここに、真鍮棒を通して、集中荷重を、できるだけレジンではなく、真鍮棒で支えるようにします。台座側も、同様に、ドリルで穴を開けます。ここもできるだけ深く。穴を開けたら、先ほど開けた穴にペコちゃんを差し込みます。これで、ペコちゃんと台座のドッキング完了。さて、ここからは、台座を盛り上げるパーツたちを作っていきます。ベータ制作時に録画ボタンを押し忘れたため、いきなり 3D プリンタ出力前のデータです。ペコちゃんとマイクラといえば TNT ですね。これを出力します。相変わらずびっくりするくらい動画映えしないやつですね。そんな動きだから、スケベースが初めての作品になったりする。いやなんでもないです。無事出力できたので、取り出し。一つおかしなやつがいますが、TNT の出力ができました。さすがスケベースで培った出力スキルで一発成功。なんてことはなかったよ。スライサーのバグらしいんで、が TNT の N がずっと反転して出力されましてね。最新のソフトと設定導入で解決したんですが、多くの犠牲を生んでしまいました。これをアークから取り外します。オルファのスクレーパーが良いと聞いたので使ってみることにします。スパチュラなどで外すとなかなか難しく、サポートが外れて出力したパーツを傷つけたりしてしまったんですが、これはかなり簡単に外せます。先端が鋭利な刃物なので、扱いには注意が必要ですが、これは評判通りかなり楽です。次はサポート材を外します。洗浄後がいいのか、洗浄前がいいのかわかりませんが、とりあえず外したくなったので外します。割と、このむしる時の音と感触が好きだったり。では洗浄していきます。SK 本舗さんの水洗いレジンを使っているので、水道水で洗います。IPA で洗浄するタイプは、職場でもかなり制限されているので、自宅で使うのはちょっと。水で洗い流せるレジンは本当に助かりますね。エルゴーのモーターでプロペラを回し、水流を発生させる洗浄機を使い、表面についた未硬化のレジンを洗い流します。ただ、いまいち洗浄力が弱い気がするんですよね。10分回しましたが、超音波洗浄機をかけると取り切れていないレジンがこんなに。やっぱ超音波洗浄機しか勝たん。さて、先ほどの洗浄機としては微妙なんですが、UV 照射機能もついており、これは個人的に使いやすいです。自動で、下の台座が回転、すべての面に UV 照射をしてくれるので、二次効果が非常に楽です。相変わらず、ここに出力したパーツを置くと、ちょっと神秘的な動画になるんだよな。これで TNT、完成です。ちょっと多い目に7個作ってみました。さあ、次は匠です。これも、マイクラには外せない重要キャラクターですね。ベタ塗りだとちょっとリアリティに欠ける気がするので、ドット絵感を出すために、格子の筋彫りを追加します。先ほどの TNT で色々と試したんですが、幅 0.2mm であれば、良い感じの薄めの筋彫りになるようなので、スケッチをして入れていきます。線を引いて 0.1mm ずつオフセットしていってるんですが、もっと簡単な方法ないかな。結構めんどくさい。これで一面出来上がり。
ただこれを繰り返すのは面倒なので、スケッチデータを別の面にもコピペして入れ込みます。顔の部分は、匠の顔のドット数を数えながらスケッチ、深めに 1mm ほど彫り込みます。足は1本作ったらそのものをコピーしました。角度をつけて動きを表現。これで匠のデータ出来上がりです。これをスライサーソフトに流し込み 3D プリンタで出力。今回も一発成功。さすが私。はい、先生怒らないから今嘘だと思った人手を挙げてください。たまには小松もフラグを回収しないことがあるんですよ。さて、先ほどの TNT 同様、サポート材を外して超音波洗浄機にかけます。その後、UV 照射をして二次硬化。首の部分だけ、あらかじめ穴を開けておいたので、4mm のアルミ棒をカットして差し込みます。塗装が大変になりそうなので、後で外しますが、足の仮組みは、瞬間接着剤で固定しておきます。これで匠も完成しました。TNT を添えて危険度アップです。さて、最後は野うさぎさんを作りますよ。これは、曲線が多いので、フュージョン360を使わず、初挑戦のブレンダーを使います。GE ブラシは、以前ちょっとだけ使いましたが、こんなソフトがあったんですね。これまた無料。我々は、良い時代に生きていますね。全く使い方がわかりませんでしたが、参考書や使い方動画などを見て勉強しましたぜ。粘土こねこね、ソフトの GE ブラシよりまだCADに近い気がするので、個人的にはこちらの方が好きです。また、積極的に使っていきたいところですね。ベースができたら、目を何種類か作っていきます。やっていることはかなり初歩レベルなんですが、そこそこ癖が強いので、思ったより時間がかかりますね。あと、会社で CAD を使って、帰ってからブレンダールを使うと頭がバグりますね。ひどい時は、会社で UGNX と SolidWorks、家で Fusion 360とブレンダー使っていたので脳がフリーズ寸前でした。人間の脳もフラットコアとかになりません。脳みそこねこねしたらなんとかならんかな。というわけで野うさぎさん5種類完成です。これを 3D プリンタで出力。1人ワークに残れなかった人がいるようですが、あとの4人は無事に残ったみたいなので、どんどん作ります。ワークから取り外したパーツの未硬化レジンは超音波洗浄機で落とします。パーツ数が多いので、数秒かけただけで真っ白ですね。もはや全て除去できたのかどうか全くわからない。数分かけて止めておきます。洗浄完了。若干漂うアッサム感。ちなみに、耳元の人参は塗装を簡単にするため、別パーツで出力しています。超音波洗浄が終わったら、サポート材を取り外します。多少サポートを取り外す際、へこみができてしまいますが、後ほどパテ埋め処理をしておきます。処理が終わったウサギたちを UV 照射します。調子に乗ってちょっと作りすぎましたかね。UV 照射。オフ会かな。ということで、今回はここまで。今回制作したパーツをすべて塗装したら、配置して完成。次回は最終回になるか。お楽しみに。